オ TV。 いいじゃないですか。これでちょっと余裕ができたかな。500枚ぐらいか。434ゲームで 3-2、ね、いいよね。ねえ、サクッと一山引っ張って楽になっちゃいたいとこだったんだけど、200ゲーム、ねえ、総ゲーム数がね、やっぱ1000ゲームいかないぐらいの段階だと程度のハマりでもね、ガクンとね、合算が落ちますんで、まあ、まだ言っても127分の1だけど、ただ639で馬券2だからね、余裕かましてる状況ではないね。これがだから曲がり間違って全部飲まれちゃったりなんていうことがあるんだとしたら、それはそれでちょっと問題なんだよね。まあ、2000円しか使ってないんで、まあ、仮にダメでもまあまあ全然仕切り直せるんですけど、ちょっと雲行きが怪しくなってきたな。200ゲーム台で決着つかず300ゲーム。いや、飲まれんのかこれ。もうしてやったりだったんだけどな最初。ここででも飲まれてやめていいのかこれ。あまり一発ぐらいはお付き合いしなきゃいけねえんじゃねえか。何が起きますか。ちょっと気のせいだったかな。こんなはずじゃなかったんだけどな。どうしようかこれ。まもなく飲まれるんですけど、俺放り投げちゃっていいのかこれ。それとも一回当たるまで頑張ってみるか。ギリギリ残り18枚で、これ化けだったりするんじゃねえか。ああ、ビッグなんだ。危ない。でこっから順繰りにまた上がってってくれりゃ問題ないんだよね。よし、54。ちなみにクレジットで54回ってますんでね。いや、OKOK、ね、レギュラーもだいぶ落ちたから、これで892ゲームで 4-3、ね、やっぱりレギュラーもう一声だよね。いや、上がってこねえか。この流れで、まあでもやっぱ飲まれちゃうとさすがにちょっと追いづらいね。一回ハマって、まあ、その後一発早めの来たとこまでは良かったんだけど、セーフ140。でまた分かんなくなったな。これで1032ゲームで 4-4。 どうなんだろうね。あるっちゃあんのかな。やっぱちょっとハッピーとね、ジャグラーガールズの島がね、だいぶ怪しいんじゃないかっていうね。まあ
東大もね、まあ、今この状況じゃ、まあ、当然続行なんですけど、島的なところでいうとそっちなんじゃないかっていう今気がしてます。4の4で今140分の1になります。100円回してどう思いますこれ。まあまあだから56にしてはちょっと弱い程度なんだよね。だから本当だと、ね、1回当たる当たらないとか程度のことで全然ね、また56ラインにすぐ復活したりすぐ転落したりという状況なんでね、これは難しい。いやー参ったね。どうしようか。放り投げるにはまだちょっと早いような気もするんですけど、このまま誰々やってていいのかっていうね、ちょっともう一回見ていこうか。はい、つうわけで2回戦ちょっとね、ガールズとこのハッピーの島が来てるぞという雰囲気ですんで、これが127ゲームあって一応馬券を1回引いてんのか。まあ怪しいぞってなったからか何だか分かんないけど、とりあえずガールズも満台。いやこれ俺何かあると見たぞ、この雰囲気は。一応これで5000円入れてみてるんですけど当たんないか。ただ島的に相当怪しい。ハッピーもね、脈ありっぽいのが隣がだって4の6で81分の1でしょ。で背中の動いてるの7の6で86分の1ね。え、稼働してる台に限っていいんだよね。でこれがまあだから300今22ゲームで0の2なんですけど、ちょっとハッピーも気になる。ちょっとまずいことになってきたな。今投資1万円ナウ。今進むべき道を見失いましたね、完全に。はい、3台目207ゲームで0の1。お隣さんの55ジャグラーが2の2で85分の1。隣の隣のアイムも2の3で490ゲームで5回だからまあいいよね。だから結構な勢いであるんですよっていう脈ありな台が。俺も1台目なんかはねかなり焼かれたというか、もしかしたらあったりしたのかもしれないけど、ただちょっと粘りづらい状況まで行っちゃったんでね。ただそろそろ何とかしないとだね。
ね、全部で1万3000円、この台的には3000円なのかな。最初の台もまあ言ったらこんな感じだったからね。まあ、276ゲームで0の2。2ゲーム。